そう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 。こんにちは。川地花。今日もキャンプに来ています。で、この芸能界に入るときに、その時付き合ってた男の子いたね。第一発目、レジェンド。ものすごくお金もらった。絶対後悔しない。まずちょっと穏やかな眠りからスタートです。はい、こんな感じです。こんな感じで。誰かのセリフ。映ってる、映ってる。ケーキ用です。怖いです。ケーキ用怖い。危ないよ。これ苦しいよ。苦しい。あ、口が危ないからね。いやー、綺麗な桜。これからね、レジェンドとローラースライダーかな、ターザンロープをやりに行きます。お決まりのターザンロープ。すげえじゃん、これすごいよ、これやばいよ、やばいよ。すごいな、これやばいよ、レジェンド、これ楽しい楽しい。よし、ハンバーグを作るぞ。ハンバーグ。ひき肉を入れます。私はもうビニールやっちゃった。はい、じゃあ今ひき肉入れますよ。はい。入れちゃいましたけど。るから凍っちゃったかな。まだ凍ってる？凍らしてないのにね。あ、そうなの？あ、そうだ、凍らしてないのにする。はい、じゃあちょっとひき肉混ぜます。レジェンド、ブイヤベースどれですか？ブイヤベース。ブイヤベースこれ。よくわかんない。分かってないけど。ああ、よく分かってないけど。あ、ブイヤベース。あ、今日はそれっぽい。それっぽい？それっぽい、それっぽい。それっぽいでしょ？うん、ブイヤベース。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 ハンバーグでかく作ったね、かなり。そう、今、肉食べられるかな？肉焼いてる、肉。今、関さんすげえうまそうなハンバーグ作ってる。うまいな。
いい寝顔。体だけを大事にしてくださいみたいな話をまとめて。はい、そろそろ撤収が終わりです。こいつに見守られながら片付けをしてます。スケキヨ。今日のシンボルマークです。スケキヨ。はい、撤収完了です。撤収。